はい、最初からやり直しました。最初からやり直した理由は、エミッションから逃れられなかったっていうのもあるんだけど、それともう一つ、セーブデータが早々に破損しました。このモッドの、またもう一つ欠点といえば欠点な特徴なんだけど、クイックセーブをすると、クイックセーブしたデータは破損しやすいという欠点があります。なので、ちょっと面倒なんだけど、いちいちメニューを開いて、セーブした方がいいということになります。で、またちょっと最初からやり直して、ここにいる兵士をしばいたんで、落としてるものがね、ちょっと変わってて、なんとね、早速、どれだっけな。あ、これだ。プレイボーイが手に入ったよね。まあ、使うことはできないんだけど、何に使うんだろうね。で、まあ、高値になるはずなんで、これを、どっかで売れたらいいなどで、とりあえず武器も拾っちゃったんだけど、使い回しってなってるんだ。で、他に色々調べてみたところ、早速この、墜落現場に向かうよりも、ここに、なんかナンパ船みたいのがあるらしくて、で、そこに仲間のストーカーとかもちらほら、まあ、仲間というか、まあ、別に仲間ってわけじゃないんだけど、敵対勢力ではない人たちがいるので、あの辺かな？あ、あれか。その辺でどうもお買い物とかもできるらしいんで、そこで装備品とかを整えていくのがよしと。あんな早々にエミッション来られたらね、退避できる場所もないし。それと主人公は今アサルタのクラスなんだけど、アサルタの特徴は武器がとっても強力なんだけど、ダメージも食らいやすくて、それから回復能力が致命的に低いという欠点があるから、なるべく遠距離から敵を撃つのがおすすめだそうです。この辺には誰もいないのかな。あ、向こうにも船がある。この辺は安全ということでいいのかな。あ、開かない。無線はノイズだけ乗ってるけど、そっちの船行ってみようか。クリアスカイの時はね、川の水にちょっと触れただけでも即死だったけど、本作はそんなこともないんだ。古い橋家。もうちょっと奥か。勘違いしてた。こっちに行きたいんだよな。ちょっとこの船もチェックしてみよう。なんもなさそうだけど。上に登りたいんだが、はしごじゃない。上に登れない。まあいいや。ミニマップがないからちょっと不便なんだけど。うん、向こうだ。向こうに行ってみよう。ここか。ここをキャンプ地とすればいいのか。今のところ仲間らしき人は見てないけど、誰かいる？武器しまっとくか。人がいる気配がない。
ここが拠点になると聞いたんだけど、奥側かな。全く人の気配がないけど、あ、喋り声がする。こんにちは。用があんならリーダーと話せ。リーダーってのは？あ、銃は向けても大丈夫なんだ。ああ、ぼちぼち人がいる。みんなリーダーと話せってか。まあ用があるわけでもないんだけど、リーダーはこの辺にいるもんじゃないのか。いないや。おなんだなんだなんだ。開いて。モンスターが侵入してきた。リーダーさん。Вон старший стоит. Так ты к нему обращайся. 向こうってどっちだ。階段を通す。Все, мужики, отбой. 階段を通してくれ。Всем спасибо, все свободны. リーダーらしき人が見つかんないんで、まだ来るのが早かったかな。今ある装備品で、ひとまずは墜落現場をチェックせざるを得ないのかも。喋れる人もいるんだけど、何か会話が始まるわけでもないし。あ、モンスターが死んでる。ああ、なんか霧がかってきた。一番安全そうな墜落現場から探したいな。あ、ここはまた別の拠点なのか。さらにもう一個奥の方に。あ、こっちはなんか、なんだろう、メディックとかいろいろマークがあるから。ああ、はい、こっちが拠点。はい、こっち行こう。余談ですが、ストーカーシリーズ、まあ、全部共通だったんだけど、そう、こんな風にね、すごい頻繁にカクつきが起きます。その原因は、まあ、ゲームの仕様で、どんなに頑張っても CPU はシングルコアでしか動作できないという欠点があります。なので、どんだけ強い CPU を持っていても、1コアが弱いと結構しんどいです。このゲームは。だから、ライゼンとかは使わないようにしよう。ここで合ってるね。合ってるね。よし。お、なんだなんだ。おお。Слышишь, тут это? У султана, короче, разговорки есть. Опа, нарисовался. Бандит? Хай. Бандит さんか。ははは。ジャイアン的な人？お。あ。あ、ちょうどよかった。エミッションが起きたけど。ここなら大丈夫だ。ここでの暮らしを聞かせてくれ。サイレンがやかましいけど。ストーカーたちの世話をしている。縄張り意識のあるバンディットさんね。バンディットいいやつ？そんなわけないよな。仲間になれるの？武器がもらえるなら仲間になっちゃっても。この世界ではビジネス相手なのか？ストーカーは。仕事を紹介してくれる？金を生む仕事だ。そう。本作ね、他の作品と比べて非常にお金を稼ぎにくいということを聞いたんで、お金はあっても困らない。
ビアード？ビアードについてるチンピラを何人か減らしてやろうって腹積もりでな。あはは、これは暗殺任務。めっちゃ揺れてるけどね。めっちゃ揺れてるけど、ここなら安全。そろそろ収まるかな。タスクが増えたのかな、これで。まだ収まんないな、ミッション。なんかこのフィールドあんまり建物なかったから。あ、収まった。エミッションが起きた時の避難場所を自分で把握しとかないとすぐ死んじゃうな。で、今この人から受けた任務、ストーカーのグループは略奪目的のバンディットへと変わった。彼らの襲撃に参加するか、ストーカーたちに警告するか、または関わらないかを決める必要がある。あ、ストーカーがバンディットに変貌してると。仲間入りしちゃうか、そいつらに警告するか、関わらないかを決めると。どうしよう。そっか、じゃあこの人たちはバンディットに寝返ろうとしてるわけか。これは混ぜてくれっていう選択肢だけど、いや、混ざっちゃおう。真夜中に、あー読めない。ほにゃららへ来い、あんたを待っている。そこへ行く方法は、はは、近くにいりゃいい。あ、始まっちゃった。でん、あ、早速クエスト発生だ。さあやろうぜ。暗っ。一瞬で夜になった。暗いな、おい。これ、ね、ライトがうまくつかないんだよね、今。これ動画でも暗かったらちょっと編集で明るくしときます。今バンディット側の人間として攻撃に参加してるんだもんな。待って、暗すぎて何も見えねえ。人影がギリギリ見えるぐらいだ。仲間強いな。あ、そっか、あの目の前のストーカーたちが集結していたナンパ船に殴り込み中か。上か。間違って仲間撃ちそうになるから気をつけよう。どこにいる？これは。まだいる？どこにいる？ちょっとスタミナが減ってるけど、あれか。よし、達成。遺品を回収させていただこう。重量許す限り武器も回収しちゃうか。ライトをつけないと。この辺の遺品回収もやりにくくて。これはロープ。これは犬の肉。はい、あ、はいはい、生肉で食べないようにしてくださいと。さすがにな、犬の肉を生で食いたがねえな。医療アイテムは貴重だからガンガン回収しちゃおう。これは
予備部品、ショットガン修理キット、ほうほうほう。もう何も気にせずいろんなもの拾いたいところだけどね。ああ、もうね、重量オーバーしてるんだよね。そう、ざまちいれなんで。よし、仕事はこなしたし、墜落したヘリコプターについて何か知らないか。はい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 。もう初っ端なんだろう、その墜落現場に向かうもよし、こうしていろんな人から情報を聞いてから行くもよし、といった感じか。よし、金が稼ぎたくなったらこの人たちとお話しして、なんかどんな汚れ仕事でもこなしてやろうという意気込みで金を稼いでいこう。じゃあちょっとこっちに戻ってアイテム整理しよう。なんか状態異常になってるっぽいな。スタミナの減りがすごい。画面の右側になんかマークがついてんだけど、わかんないな。あ、はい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 、わかった。空腹状態だったのね。なるほど。多分そうだね。ただ犬の肉は焼いた方がいいってあったし、これは何だっけ、これ包帯。他に食べれるものはないな。もうちょっとなんか腹を満たせれば。行くと。てめえにおあつらえ向きの仕事ができた。はあ、ははあ、くだらない。живы будем, пересечемся。まあおとなしく仕事こなしていけばいろいろ。как говорится, добро。アイテムとかは集まりそう。さあ、じゃあとりあえず今回この辺にして、まだね、このモッドといい、この本作といい、特徴完全に掴んでないんで、いろいろ勉強してアイテムとかも整えていこう。はい、ご視聴ありがとうございました。